日本関東地方神奈川県横浜市保土ヶ谷区上、星川城西川は横浜市保土ヶ谷区の地名。現行行政地名は城西川1丁目から上、星川3丁目。住居表示が実施されている。郵便番号は240-0042。保土ヶ谷区の北部に位置し、北東側は神奈川区、葉沢南に接する。南東から北西に相模鉄道と、 国道16号が並行し、町の南部に上、星川駅が設けられている。南西から北東に、貨物専用の東海道貨物線が走り、上、星川駅北側で、相鉄線と交差するが、貨物線に駅は設けられていない。相鉄線の北側、貨物線の東側となる一角が一丁目、相鉄線の北側、貨物線の西側が二丁目。 総鉄線の南側が三丁目となっている。町の南を片平川が流れる。面積は以下の通りである。住宅地の地下は2014年1月1日の工事地下によれば、城西川2から36から5の地点で17万千円平方メートルとなっている。古くは鈴木郡情西川村で1889年4月1日に川島村と合併し、 西谷村大技城西川となった。1927年4月1日に横浜市に編入、横浜市城星川町となる。同年10月1日に区政施行により、ほどが役に編入される。2001年10月22日に住居表示が実施され、城西川町を廃止し、城西川1丁目、城西川2丁目、城西川3丁目が新設された。なお、 星川の地名の由来については、星川遠隔を参照のこと。2017年12月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。